Hello, 肉便汤晚安呢。晚安。你懂吗？那继续来摸摸，摸很慢的圆，摸很慢的圆神。スタート。今天稍微冲一下剧情，还在序章啊啊，解除风龙废墟封印。你要看我的小鸭鸭吗？またか。可以玩人呢。風の導き。咚。哦，等级上升。哈哈。マジです。咚。
品应该够吧。運命の支え。七、三七、三八、三十八。试一下。39。今聞こえる。私の名を呼んでいるわ。導光仪式。要启动那个镭射光。这个是每日任务。启动所有碎片。先去。冒険者協会の皆様のことなら心配ご無用です。先去解除封印。昨天才刚开放这边被发现。啊对哦，等级上升。分け与えられたエデン、私こそが断罪の公主。刚满等级二十二。可以去拿东西。哟哟的。呀。去拿个东西。定灯。星と深淵を。等级二二。5000。说精通。玻璃小雨晚认认。39、37。ベニー冒険団出発。稍微升级一下。38。在旁边看一下。珍品外送，珍品外送。蜜酱胡萝卜煎肉。我只是来吃饭的。哪里？背诵灯，哎，它有计时，它有计时。彼方にいる勇者たち。ケヨンフィードマ。ふん。
成食物外送。煎饼订单。姿を見せよ、オーズ。お嬢様の仰せのままに。任せてください。どっか。的钱包。突然变成那个外送。蟹黄火腿橘食醋。蟹黄橘か。罪深き者に断罪を下し、運命に認められた人に祝福を送り、果てしない幽夜浄土でこの世で許されない夢を受け入れることが、断罪の控除は背負う。食谱。蟹黄，做一个看看，噔噔，おいしいね，烧起来了，烧起来了，蟹黄，青。只能买十个。火火肉酱面。把食谱买一下。五秒恢复300-470。控制器断线。800-1000了，薄荷果冻，糖。刚才怎么会断线？
と。番茄炖肉，先给它做十个。材料不足，起司、培根、面粉。禽肉用完了，按打。正宗十个料理，哎，误打误撞。私の名を呼んだおちゃん呼んでいるわ。解除風門封印。あーと三個。启动导光机，高科技，嗯，可以直接飞出来了，它没有那个封印，导光机在下面。怎么没有反应？嗯，他没有反应。
まこ、まれんちゃちゃ。あっち、あっち。すま。摩登圣手，远距离狙击。燃えろ！全力攻撃だ！燃えろ！上面启动吗？刚才不是启动了，导光机。需要核心。他还需要亮亮。两个核心。是只能拿一根吗？那边有一颗龙珠。可以拿两个。龙珠。直接安装。
この投稿装置って本当にすごいんだな。すごいんだな。塔にある3つの光の輪の一つが地面になったな。早く次の装置を探そうぜ。あ、もし太郎旋風炮。別の天中柱。我是特朗旋风炮。还有两个。这边有一只魔人啾啾。下去。这样也算不死。这样也算不死。直接摔死。三个核心，有龙珠的反应。中的反应。在上面。遥か彼方にいる勇者たちは。冒険者協会の皆様のことなら心配ご無用です。这边没有封场吗？しませんと。メイドの礼儀に気をつけます。断罪の名において。3つある光の輪のうち2つが地面になった。太陽時間限制。あと1つで塔の上に行くための封印を解除できるな。
の主人心地。那边有一颗龙珠。哥哥晚安呀。上方有一颗龙珠，高度不够。这边有风场。工厂高度不够啊，那要怎么过去？启动装置，要对，还要启动装置。Jesus. 到处乱跑。我が祝福の名を呼ぶがいい。旁边还有一颗。上面吗？
盒子上面有个风场。Hello.運動でいいの？ん？龍珠の風神筒。没看到。在哪里？雷达有标示，可是没看到。天地創造、分け与えられたエデン。没看到东西。私こそが断罪の皇女。在哪里呢？前面有一只蜂窝。跑走了。冒険だ冒険。上面只能用远距离的。綺麗
にしませんと。やっ、ちで姐姐。冒険だ冒険、みんながそばにいてくれれば傷なんて痛まない。よいしょ。はやっ、地面やけんの。よし、出発だ。せんやん、全員どけ。いて、うっ、ちちちちちちペッパーた。ペンコンちゃん、不可惜。別の点。这是什么？还差一把剑。不能用。这是时钟剑吗？可是卡里巴，遥か彼方にいる勇者たちは、冒険者協会の皆様のことなら心配ご無用です。
が団長？送的押金。陷落的核心跑那么远，叮咚，千峰佛去解锁蒙德所有传送锚点，收稿收稿，蒙德。七那么硬，东哥，做什么？做什么？做什么？好了，核心被拿来这边。この世界も私に答えている。核心被他们拿来这里，还差两颗。有风的结界，啊西，只要上去，从上面进入，真是的，
あ、ちゃう。せえ。は。岩石里面，助けが必要な方がいるはずです。有了。第三颗。騎士の風格に気をつけます。这样子好像那个什么魔导引擎，キラキラ。うん。阿姆斯特朗旋風炮。できた。ついにあの場所を探索できるな。どんどん。阿姆斯特朗旋風炮。回到塔顶。旁边有东西吗？再起挑战。旁边有龙珠，
技能启动。之前不是不会动吗？嘿嘻，没有躲开。みんなは俺が守る。去。全面燃烧。点在上面。不好打，攻击力太低了。蘑菇，好吃的杏鲍菇。那边也有龙珠，为什么不行？被阻挡了。刚才可以出去啊，又不行。终局之前。このすべてが終わったら。今日の出来事を歌にしようと思う。发生了很多事，跟温迪变老大的。うん。きっとこの歌はバネッサの物語のようにモンドの人々にずっと歌われるだろうね。いろいろ。あの歌が
私も幼い頃から大好きだ。では栄誉騎士、今日の調子はどうだ。私は最高の状態を整えてきた。きっとみんなの力になれるはずだ。从小就听你的歌长大的。そういえばディルックの旦那も最後までついてきてくれたな。最初は巻き込まれただけの旦那、部外者。秘密を共有してくれた君たちに僕は信頼を返しただけだ。信任、責任。温迪の、为什么要这样问？自由だよ。自由？自由？君たちがモンドに来た時、モンドは自由の都だって誰かに言われなかった？追求自由だ。あの子も自由人だよね。モンドは王の統治がないロマンの城。そしてモンドの人々は七国で最も自由な民だ。自由だから、かつてモンドを守った竜もそうであってほしい。この都市が君を裏切ったと彼を騙そうとする人がいちゃいけない。彼にこの都市を守ることが君の永遠の義務だとそう強いる人もいちゃいけないんだ。彼には自由に生き方を選べる権利があるはずだ。こんばんは。では旅人、ハンジュン君、モンド千年の風が君と共にあらんことを。僕は前回と同じように君に風元素の力を導くよ。上次引導風自己打像上次一样。なるほどな、通りで知ってる声だったんだ。那片空战了吗？なるほど、なるほど。跨越封印，冲啊！那你暴风般狂啸之龙，追逐虚拟法师。追逐飞龙。有差吗？好像没有限制。見て、トワリンの体に光っているところが2カ所あるでしょ。なんか あれが傷口に固まった毒地だよ。アビス教団は傷口に呪いをかけてトワリンの精神を腐食させたんだ。トワリンを助けるにはまず紫色の凝結をきれいにしないと。なるべく光っている場所を破壊しよう。飞龙骑士。空战了，不要乱跑。トワリンは距離を取った。でも彼の考えは読めてるからもう少し我慢して。飞龙骑士。打不到。
その魔弾から純粋な風元素を抽出して凝固させたんだ。待って、それらを砕くと加速の輪が形成される。加速輪、ただ現れる位置はコントロールできないから君がちゃんと見極めてね。我不能下降啊。固まった風球を砕くと加速の輪を作れるんだ。これほどの数の魔弾の中で少し難しいのは分かるけど、これしか方法がないことを分かってくれ。下不能下降。太低的加速环没有作用。为什么不能下降？呵呵呵，是个保险。哈哈，在空中吃萝卜汤。加速环在下面也不能用。吃不到。
鸟飞走了。一八。空中吃东西，下面呢？Hello. 魔力环高度太低也不能打，打的也没用。
一つだけ言っておく。トワリンの牙と爪はかなり鋭い。数百年手入れされていなくても危険だから注意して。瞄准那个，哇！我可不可以攻击しないでよ？天哪，要瞄准那个。走るより飛ぶ方が早いよ。よいしょ。首の汚れた血の塊だよ。必殺技終点の、あれ掉下去了。掉下去了。一边解说一边掉下去。Jesus。
狙いは首の汚れた血の塊だよ。这只打会比较好。こういう風に一緒に飛ぶのは久しぶりだね。トワリ。進化完成。先ほど、なぜ昔のように。我に守れと命令しなかった。風神龍なってほしくなかった。でもだからといって僕の命令に従ってほしいわけでもない。神に命じられた自由はある意味不自由だ。要被狩猎了。風神龍。これは風神眷属の力か。しかし我はもう四風守護ではない。肩書きがなくても君は僕たちを守ってくれたじゃないか。これからは僕の祝福とともにもっと自由に飛ぶといい。更加的自由。モンドの流災はこれで一件落着だ。私は騎士団を代表して市民たちの誤解を解き、事件が解決したことを知らせる。しかし風魔竜が前触れもなくモンドを襲う。その後行方をくらませたことはきっと市民たちの心に多くの疑問と不安を残すだろう。狩猎奇境。風向きは変わるものだからね。風神龍。いつかそれも光さす方へと吹いてくれるはずだよ。然后风神龙就带来那个百龙夜行。の活躍をみんなに話してくれたよ。ああ、いつか私もそんな大舞台に立てたらいいな。希望不要太多。今回の剣が無事片付いたのは、あんたたちの頑張りがあったからだよ。最初にあんたたちをモンドに連れてきたのも、偵察騎士としての仕事を果たしただけだもの。礼なんていらないぞ。そういえばアンバーはここでオイラたちを待ってくれてたのか。今回の任務は衛星とはまた違ってて、そう余裕はないんだ。ほら今は後片付けをしているとこ。後片付け？モンドに何かあったのか。うん、ジンさんがいない間に近くの魔物たちが総攻撃を仕掛けてきたの。幸い前々からヒルチャールの動向は探ってたし、奴らの拠点がモンドに近づいてきていることには気づいてたからよかったけど。あ、覚えてるぞ。ルプリン。アンバーと初めて会った時もヒルチャールの巣を片付けてたよな。そうそう、ああいった準備を怠ってたら今頃モンドは危なかったかもね。おかしいんだよね。ヒルチャールに総攻撃を仕掛けるような指揮能力はないはずなのに。だから今回の件はアビス教団が裏で糸を引いてると思うの。あいつらがヒルチャールを操ったってことか。じゃあもしトワリンを助けてなかったら、そのヒルチャールみたいに操られて。もしかしたらね。偵察騎士として
今後はアビス教団の動向にも注意しなくちゃ。あーごめんね、せっかく帰ってきたのにまたこんな話しちゃって。そうだ、人参とお肉のハニーソテーをご馳走するって約束してたよね。今まで流災のせいで行けなかったし、今回の勝利をお祝いしておごってあげる。やったー、アンバーが忘れててもオイラは忘れてなかったけどな。私も人参とお肉のハニーソテーを久しく食べられていないんだ。兄ちゃんの鹿狩りで待ってて、ここの片付けが終わったらすぐ行くから。みーちゃん、ロポ。本来这边说东西。ああ、もう、ヒルチャールが襲ってきたっていうのに、ジン団長とガイア先輩はどこ行っちゃったの？でもみんな頼れる騎士だから、最後までモンドを守り抜くことができたね。まあ、ガイア先輩も何かちゃんとした理由があって動いてたはずだし、キャッツテールで酒を飲んでいたなんて可能性は考えないようにしよう。其实躲在方尾酒馆喝酒，喝酒也是工作啊。与市民交谈，可以打吗？心理设施，那可以，可以打。心理设施。刷刷刷刷，哼哼哼哼，最后三个。あなたの仕事じゃないのに、戦場の後片付けまでしてくれるなんて、あなたみたいな献身的な人を見ると、自分のことが恥ずかしくなってくる。自我奉献的精神。工具人呢？その騎士団への貢献度に比べたら些細なものですけど。工具人。天高高。叮咚。又是你，呵呵。天十七小时十九分钟。神柱，这是什么东西？十次必错是心，看看看，我就烂，当当当，鸭羽弓。
板球。重复了。重复了。看，重复了。重复了。转化。这是什么？诺埃尔的秘信。重复的才可以用这个秘信。そっかそっか。这个呢，我只有八颗。星辰碎化。换两个，好，凑满十个了，用用看。平常都没在凑这个，又重复了。怎么一堆烂东西？西风蜜点，这是什么东西？元素为例。私断罪の控除は。深入蜂农废墟。次数，バーバラ、堂々登場。治療なら任せてね。がっかりさせないから。完成任务可以领取。达成条件了。バーバラ、堂々登場。治療なら任せてね。达成条件获得。命之座。我东风局的时候，透过压眼。邪王睁眼，22%攻击力，星级。邪王睁眼，探索途中段，
生命值恢复效果。我喜欢使用防护罩的时候。什么呢？水属性。水属性。水属性的法师。攻击两倍产出，烹饪食物。水属性，武器呢？水属性，可以用哪一个呢？西风蜜点，水属性要怎么配置？先突破，等级二十，26。可惜，ベニー冒険団出発！出発。
拿到的都等级一了呀。啦啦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 ，起来！刚拿到等级一，先给他加一下。等级十九。いつになったら。效率语速精通，治疗加成。水元素伤害加成。刚好。嗯，刚好可以用。要换成哪一个？刚才有拿到这个，有两只。18%。铁大卷，嗯哼，没有材料，等级上限。攻击力提升，48%。突破了，
んでなんとんと。等级二十五才能那个升级武器。碎流丝。ついに来た。盛り上がってきたぞ。あと。災難よ。冒険よ。熱血よ。热血笨蛋。冒険者協会はとうとう。猫や犬探しといった低俗な依頼とおさらばだ。熱血笨蛋。新たな冒険時代がやってくる。若者よ、さあ冒険者協会に入ろう。こんな時こそ流災を沈め、モンドを救うんだ。ん？なんだと？流災が集結した。なんだと？代理団長の演説を聞いていなかったのか。だと？完全結束了。なぜもう少し耐えてくれなかった。我々の出番がまだだというのに。熱血笨蛋。危机。はあ。ありがとうな。やっと一件落着だ。流災の影響でいくつかの輸送ルートが封鎖されてね。食料や果物ならまだしも、お酒まで品切れになったらそれこそおしまいだ。お酒を飲めない日々なんて想像もできない。あ、早く輸送ルートが復活してくれることを祈るよ。うん、蒲公英。他有一个特产是那个蒲公英的酒。あれが四風守護の一柱トワリン様だったなんて。モンドの人々は過去のトワリン様の犠牲を忘れるべきではありません。不幸中の幸いですが、私たちと東空の竜トワリン様の関係はまだ修復できるレベルのものです。今回はあなたたちのおかげで助かりました。それにジン団長も。本当に信仰に熱い人たちですね。ゼピロス騎士団がいてくれれば、これから先もモンドは平和と自由を享受できるでしょう。追求自由と。何？给爱中的你。地上的猫猫不能互动。しますか。釣れないな。親友の俺を無視する気か。直接無視。要哪一个呢？哈啦哈啦，我的挚友，怎么打击？俺の熱い気持ちに応えてくれるとは。どうやら俺の誠実さが伝わったようだ。モンドの新たな英雄が目の前にいると思うと、騎士として心が震え立つもんがあるな。ガイアがまた適当に褒めてる。褒めてる。俺が言ったことは本心だぜ。
本当に？俺が？いやいや逆だ。他の者が何を企んでいるのか考えようと思ってな。で、頭ん中を整理したくて静かな場所を探してたんだ。その考え事って？アビス教団のことだよ。流災でジンがモンドにいなかった間、アビス教団にとっては絶好のチャンスだった。もしお前がアビス教団のものなら、こんな絶好のチャンスにヒルチャールだけを送り込むか？只派啾啾来，的确奇怪。真像是。真相を見極めるため、俺は待つことにしたんだ。奴らの次の行動をな。それにお前たちが風流廃墟で激しい戦いを繰り広げている間、モンドの城門でヒルチャールの叫び声を聞いてな、城内に不審者がいたんだよ。モンドの城内にか？ああ、他の騎士が城の外で戦っていれば、城内の守りは必然的に手薄になるだろう。だから城に残っていた俺はアビス教団の侵入者とちょっとばかしやり合ってな、あの手この手で情報を聞かせてもらった。その情報っていうのが、そいつらアビス教団を裏で統治する者のことだった。アビス教団を統治？トワリンをあんな風に戦いの道具とさせたのもその統治者の仕業だ。あの手この手ってどんなことして情報を聞き出したんだ？そこは俺の天才的な話術によるものだと思っておいてくれ。その統治者はアビス教団の魔物に王子様と呼ばれている。王子様。まあ情報共有はここまでにしておこう。アンバーがこっちに向かってきてる。アンバー、一緒に戦わなかったことを怒ってるんだろうな。じゃあお先に失礼するぜ。おじさま。ガイア先輩に逃げられた。やっぱ後ろめたいんだ。做贼心虚。对，真是坏蛋。暗地努力，真是个坏蛋。あの話術に騙されたんじゃない？まあ、あの人のことは置いといて。もうクタクタ、お腹もペコペコだよ。先に注文させてもらうね。サラさん、人参とお肉のハニーソテーちょうだい。有新的食谱，等级25。买不起。流災も落ち着いたけど、あんたたちはこれからどうするの？多分モンドを離れて七国を旅しながら彼女の家族の手がかりを探すかな。そっか、じゃあしばらく会えなくなるんだね。舍不得，弄得。
大丈夫。どこだろうとも風が届く場所であればあんたはセピロス騎士団の戦友であり栄誉騎士だから。一定回来的精品封印。うん、モンドはいつでも歓迎するよ。随时都可以传送啊。早く食べようか、じゃないとお肉が冷めちゃう。魔法传送。自信ないけど舌に自信はあるからね。あ、そうだ、伝え忘れるとこだった。ジンさんが大聖堂で待ってるって天空のライアーのことみたい。早く行った方がいいかも。どん尾身だ尾身。序章应该到这边结束。尾声的尾声。噔噔噔噔，呵呵，圣光满满。镜头一直都回归，叮咚。こちらは教会から天空のライアーを回収しに来た祈祷牧師のバーバラだ。原来是教会派来的。風神のご加護があらんこと。代理団長と比べてそういう言葉を口にする資格はないかもしれないけど、皆さんモンドを守ってくれて本当にありがとう。平和に解決できてよかった。本当に風魔竜と戦うことになっていたらどうなっていたことか。シャンモこれでファデュイも口出しできなくなった。こんな風になって彼らはきっと悔しがっているだろう。セピロス騎士団に圧力をかける理由を失ったからな。スネージナエが横暴だというイメージを植え付けただけで外交の進展は何も得られなかった。はいはい、それで天空のライアーを持ってきてくれたわよね。代理団長の担保も無限じゃないわ。数奇教に何度催促されたことか。持ってきたけどちょっとな。え、ダメな。貸し出し料とかは必要ないから安心して。教会には寄付金があるもの。え、ダメな。え？その。いやー！天空のライアが！バルバドス様、バーバラは一生かけて謝罪をしても足りないわよ。はあ。いいや、天空のライアーを僕に貸して。
忘了，拜托。你的神明大人在这边。どうして天空のライアーが？あ、オイラにも見せてくれ。ダメダメ。どう直したかはわからないけど、天空のライアーはもう貸せないわ。さて、逃げようか。あ、太陽ちゃんやっぱ。僕が天空のライアーを修復する現実、いや魔法。100% 完全無欠じゃないからね。何？何？金融野郎！はい、逃げるな！何？障眼法。使ってよかったわ。ペンネに噛むの？米の袋に噛みついてモンドに迷惑をかけたんじゃない？それはハムスターじゃなくてネズミだと。今はあんたの話なんてどうでもいいの、無礼な銀融詩人。統率を諦めたモンドのため、今はこの程度なのね。君が僕を嘲笑えるのは、その主人から借りた力のおかげかな。口先ばかり。ああ、これが神の心。集めているチェスの駒とは程遠いわね。それは多分君のセンスがないからだと思うよ。おいしい。小疯子晚安安核心被挖出来了。神の心を手に入れたもの、行きましょう。騎士団が来る前に証拠を残さないようにね。突然入侵。那骑士团代理团长呢？刚才不是一起出来的吗？啊，英玉氏，目が覚めたんだね。这是哪个星球？彼の状態は大丈夫って言えない。核心被挖走了。あなたたちが大聖堂の外で倒れていることに気づいて。原子力で治療したんだけど、あの詩人は先に目が覚めてね。でもおかしいんだ、私の治療が彼の傷には全然効かなくて。こんな患者は初めて。彼はこれが普通だよって言いながら大聖堂を出て行ったんだけど。出て行った？どこに行ったんだ？モンドの英雄の象徴、彼はそう言ってたよ。止めようとしたけど、ジン団長が行かせてやってくれって言うから、なんだか変だよね。大概明白了。確かウェンティは前にあの木の下で傷を癒してたよな。風神と風たちの地のつながりが理由だろうな。風神凋谢。ジンも気づいたはずだけど、バーバラに。他这样被惩治。あなたたちを襲ったのはファデュイ？ひどい。神団長はさっき騎士団本部に帰ったよ。なんとか証拠を見つけ出すって。でももし彼らが何の証拠も残していなかったら、騎士団も告発できないかもしれないって神団長が言ってた。核心被挖走了。
神通。木々の隙間から流れる風は心地よく、僕の好きな匂いがする。前回の僕も同じようなこと言ってたよね。はあ、なんでこのセリフを言うときはいつもついてないときなんだろう。気づかれてたか。はあ、一般人に話せる内容じゃないんだけどね。でも君にならこっそり教えてもいいかな。君も知ってると思うけど、神の目はごくわずかな人しか持てない外付けの魔力機関だ。それを持つ者たちは神の目を通して元素力を導いている。実はね、神の目の所有者はみんな神になる資格を持っているんだよ。その者たちは元神と呼ばれて天空の島に登る資格があるんだ。元神？聞いたことがない言葉だな。それは本当の神しか知らない秘密だからね。とにかく僕たちは神の目という初歩的な機関はいらないんだ。その代わり神の魔力機関は天空の島と共鳴してつながっている。それが神の心だよ。オレンジ光ただの光るガラス玉だよ。不要な疑いを避けるためのね。魔法能量被夺走了。欺骗感情。じゃあさ、さっき会ってすぐオイラを吹っ飛ばしてウェンティの神の心を奪った悪い女は一体誰だ？彼女はシニョーラ、ファデュイ11人の執行官の第8位、コードネーム宿女だよ。ファデュイの執行官はみんな彼女のようにスネージナヤの助行によって神のような権力を与えられ、凡人を超えた力を手に入れた。スネージナヤの助行？それって七神の一柱、スネージナヤパレスに鎮座する氷の助行。ファトス全員が忠誠を誓う唯一の相手だよ。七神間の関係は全員仲がいいわけではないけど、まさか彼女が他の神から神の心を奪おうとするとは。あー、なんて言えばいいかな。500年前の彼女を僕は知ってるけど、今の彼女はよく知らないんだ。500年前のとある大きな災害の後彼女は僕とのつながりを全て断ったからね。でも氷の神とファデュイのことは後でまた話すよ。七神を全員探すとなると君の旅はおそらく困難に満ちることだろう。まずはモンドの隣国に行くといい。あそこの岩の神は僕と違って自らリーユへ全域を治めてるから。彼は年に一度だけ公の場に降臨して神託を下し、リーユへの新たな一年の経営方針を民に伝えるんだ。それでもその仕事の頻度は誰かさんより多いだな。是要完成这边。とにかく今年のゲーセン儀式はもうすぐ始まるみたいだ。逃したらまた一年待つことになる。谨慎点。そんな大事なことをなんで早く言わないんだよ。谨慎点里。じゃあな、早く行こう。待って、風を捕まえる異邦人。捕风的异乡人，外乡人。用哪一个呢？甚至借用。何？そうだよ。旅人。君が再び旅に出た時、旅そのものの意味を忘れないでほしい。テイワットの鳥。歌と城、助行、
ファデュイと魔物、みんな君の旅の一部だ。終点は全てを意味するわけではない。終点にたどり着く前、君の目でこの世界を観察するといい。うん、どうしよう、てんてんてん。うん、風神の忠告はここまで。ここから先はウェンティの時間だ。僕に聞きたいことがあったら今聞いておくれ。僕は銀遊詩人だからね、ずっと同じ場所にはとどまらないよ。うん、トワリン、彼は最後まで四風守護としての責任を忘れなかった。だから僕は彼からその責任を取っ払って、所以是可以继续。そして僕の考える自由を彼に押し付けたくないんだ。詢問其他的资讯。トワリン自身に自由の意味を理解して選んでほしい。だって僕も神になる前はこうしてある友人に自由の意味を教わったから。追求自由的男人。僕に聞きたいことがあったら今聞いておくれ。僕は銀遊詩人だからね。ん？ガイアが言った情報か。なるほど、アビス教団の王子という人がトワリンの腐食を計画したんだね。トワリンをアビス教団の戦いの道具にするつもりだったのかな。でもアビス教団に王子がいるなんて聞いたことがないね。僕もそうだと思う。でもその最近になって出てきた王子はどうやってアビス教団を率いるポジションにまで上り詰めたんだろう。異世界来た王子。僕に聞きたいことがあったら今聞いておくれ。さっきのファデュイの執行官、神の心を手に入れたらすぐに撤退したな。それは騎士団の目撃者を作らないためだ。だってこんなことをして証拠でも残してしまったら、セピロス騎士団との外交関係を断絶したと宣言したも同然だからね。こんなことをしたくせによくもワンダの盟友を続けてられるよな。はあ、アビス教団の脅威に対抗するために七国の人々は同盟を結ぶべきだったのに。ファデュイは七国最強を誇る武力を持っている。それを天空のライアーの窃盗、神の力の強奪に使って流災に乗じて騎士団に圧をかけるなんて。あ、天空のライアーといえば、あの時リュックの旦那もその名前を口にしてた気がする。ファデュイが七国を闊歩し、セピロス騎士団の脅威となったのはこの11人の執行官が原因だって言ってたよな。そう、さっき僕が言ったように彼らは氷の神から権力を授かり、普通の人間をはるかに凌駕する力を手に入れた。氷の女皇、もう500年も会っていないな。彼女は一体何を考え、そして何を企んでいるのだろうか。今回の件の真相は君の七神を探す旅に未知の影響を与えるかもしれない。僕に聞きたいことがあったら今聞いておくれ。さっきも言ったように、神の目の所有者はこの世界で原神と呼ばれ、天空の島に登る資格がある。神の心はより上位の元素制御中枢で、七神の座を象徴するものだよ。整个ごめんね、剧情结束。僕も七神のうちの誰が君のお兄さんをさらったか知らないんだ。あ、そういえば僕も七神の一柱としてまだ自分の容疑を晴らせていない。自己的嫌疑。確かに僕たちいいコンビだったね。そうだ、君がお兄さんを見つけたら新しい四風守護になってみない？え、どうして？あ？お前なんだか興味がないみたいだな。興趣使然だ。銀遊やろ。四風守護になれば人からうまいお供え物がもらえるっていうならオイラがやってもいいぞ。いいぞ。僕に聞きたいことがあったら今聞いておくれ。じゃあ早くリーユへに行くといい。
今年のゲーセン儀式を見逃したらまた1年待つことになるからね。等序章第三幕完成。第一章第一幕。何？序章完成了。巨龙之歌。图的开端，天使与龙，苦劳死。吉索蒙德所有锚点。何？前往尼月港。需要等级23。雪山的碎片，好，可以升级了。极伤害，流放者，
別の天中宙に分け与えられた楽園。李月港在这边呢。风龙废墟。先回来。晴れたの？気持ちいい。この瞬間、晴れ渡った月や風、まるで運命の変わり目のようね。愉快よ。天空の島はどんな感じかな？すべては。バルバトス様のおかげ。ここの歌は地図に満ちている。そこ。あ、今天的进度达成。もう超久。累了累了。这边呀，辛苦了。我要死咪，晚安安。爸爸爸，电脑宕机了，咚。